ダゾーンが来年からプレミア放送しないそうです。それ決定なんですかね。なんかあれなんだよね。放映権取ったのが別のところなんだよね。さっき調べてたら。完全決定なのかな。放映権取るところのいいねみたいになっちゃうのかね。で、日本にそれを売ってくれるかどうかみたいな。ってなるとお金高く払わなきゃいけないから、ダゾーンの方も値上げしてそこに投資するみたいなのもあるのかなと思うんですけど、ダゾーンプレミア完全に決定か。でもダゾーンが放送しなくてもどっかは放送するでしょ。それこそワウワウがね、CL ダゾーンが放送しないかワウワウがやったみたいにね。で、まだ決まってなさそうだよね。その可能性が高いって感じか。まあこればっかりは様子見っすね。まあ、昔はね、ダゾーン入る前とかね、スポナビとかあったからね。プレミアスポナビがやってて、その後、スポナビが撤退してダゾーンだけになってみたいな。まあ、いずれにしろどっかが放送してるからね、完全に日本で見れなくなるっていうのは、プレミア側というかね、放映権持ってる側にとってもデメリットになる。だからそれこそ CL がさ、ウェファチャンネルで無料で放送したじゃないですか、日本がどこも買い取らなくて。あれってどこも得してないから、で、あとそこね、買い手と売り手のちょうど交渉のうまいところになりますからね。まあ、もうちょっと様子見るしかないです。みたいな感じでありがとうございました。今後とも、レオザクスボティビよろしくお願いします。ね、最後まで見てくれてありがとう。